して続いて今度は第2部青色コレクションということなんですが、デビッドさん、青色というのがキーワードでしょうか？はい、こちらの青色花火では難しい色とされているんですね。難しいからこそ各社の特徴が出やすいんです。明るい青色、わざと暗くした青色、淡い青色、しかも形、こちらも変化も様々な玉が揃ってるんですよ。それでは青色コレクション、最初に打ち上げるのは稲加工堀内園花の青い花。青い色の光を放つ花を医療従事者の皆様への感謝の気持ちとして作りました。次に打ち上げる花火玉は柿園花火、白点滅入り残輪青後期です。青色のボタン花の中央から銀色の輪を出し、平和に感じる花を咲かせます。次に打ち上げる花火玉は響きや大曲園花の青大葉入り青新錦崎きら菊。幸せの象徴である青色の芯から青色のヤシが四方八方へ飛び、黄金の光でキラキラと夜空を彩ります。キラキラと輝く未来に向かって頑張っているすべての方々へ感謝と癒し、そして希望をお届けしたいと青色の力を信じて作りました。次は安藤演歌の青新青星入り雪錦です。内側と外側の星に青の星でメインに揃えた花火。外側の青い色の間に込めた白くキラキラと光る星は医療従事者の方へ希望を託すという表現です。次に打ち上げるのは三栄演歌株式会社大葉入り青です。銀色の太い色と青色の花火を組み合わせた花火です。次は脇のアートファクトリーのブルースター信じ合う心。サムシングブルーという結婚式のしきたりでも知られ、ヨーロッパでは幸せの花とされているブルースターの花をイメージしました。皆さん、青い花火楽しんでいますか？同じ形、同じ色、全くありませんよね。すべて違う作品ですよね。綺麗ですね。次に打ち上げるのは加藤演歌の上り銀龍付き銀芯3色パステル点滅です。当社の得意技パステルカラーの点滅花火。いつもの花火となんか違うと感じていただけると嬉しいです。次は山崎演歌製造所八重新引き裂き青です。くっきりはっきりをモットーの花火作りをしています。三重に重なる花火の組み合わせお楽しみください。次に打ち上げる花火はアルプス演歌工業のプラネタリウム。長い青い光の中に閃光がランダムに光ります。
次に打ち上げる花火玉は信長花火工業青八方。青く光る星が四方八方に飛び散る美しい花火です。いやー、見事でしたね。この青色、心に染みました。素晴らしい作品ばかりでした。皆さん、青色コレクションに参加された花火師さんに拍手をお願いします。